早っ。アトムちゃんさん、中野さん、天使の犬ぐさん、雪風さん、おはよう。おはようございます。加藤和樹さん、坪井祐介さん、キョンシーさん、イシケンマシンさん、ありがとうございます。おはようございます。おはよう。おはようござります。ゆきさん、ありがとうございます。夜より朝の方が好き。おはよう。アトムちゃんさん、りょうはさん、ありがとう。のつもりやったみたいだけど、寝れた？寝ましたよ。今日は仕事。何時に寝たっけな。アトムちゃんさん、M ケンさん、加藤和樹さん、りょうはさん、ありがとう。おはよう。公園散歩中です。あら、いいね、朝から。朝道ちょっと久々だ。幸せ、イエーイ。ジョサイモンさん、エムケンさん、アトムちゃんさん、ありがとう。おはよう。ターさん、ありがとう。今日の前髪好きかも。うそ。巻きすぎた。昨日からの巻きすぎたやつ。愛する君の声はメロディー、恋する僕刻むメモリー。愛する君の声はメロディー、恋する僕刻むメモリー。愛する君の声はメロディー、恋する僕刻むメモリー。愛する君の声はメロディー、恋する僕刻むトムちゃんさん、マモルンさん、ラダナダムドさん、おでんでんでんデラックスさん、ありがとう。いい歌。トゥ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 。マモルンさん、加藤和樹さん、ありがとう。みちはやるみたいに何でも持って帰らんやな。うん、そんなことしません。それ好きでよく聞いてる。うん。あつ森のみちゃんがゴリバの衣装着てないです。あれはカオスタルの母さん、あれです。オフィシャルヒゲダンディズムさんのスイートツイート。愛する君の声がどんな歌より聞きたくなった、それだけなんだよ。話すことも大して決めちゃないんだよ。いい歌よね。アモズさん、ありがとう。恋するだけの僕の相手をちょっとだけしてほしいんだ。ヒゲダンってどの曲が一番好き？わからん。一番で昔の曲。まあでも115万キロのフィルムが一番好きかもしれんけど、かもしれんというか一番好きですけど、もっと昔の曲をみんな聴いてほしい。 I love you so。 日曜日のラブレターとか夕暮れ沿いとか、ラブとピースは君の中っていうアルバムがめっちゃいいんですよ。
スイートツイートも好きやし、コーヒーとシロップも好きやし、加藤和樹さん、アトムちゃんさん、ありがとう。でも最近聞いてない、全然。加藤和樹さん、夏木さん、ありがとう。フリパリみたいな新曲聞いてないですね。おはよう、聞かなきゃ。震える指でダイヤルするよ、夜の明日の再生で、なんて言ったらいいんだろう、あの歌い方いいよね、あそこの再生で。ゼロのままでいられたら、ゼロのままでいられたらはもう握手会の曲ですよ。夏木さん、加藤和樹さん、ありがとう。本当に握手会のために作られた曲だと思うって言うぐらい、そんな曲。つないだ手を離せばまた会えるまで一人で声聞くだけでいいなんて。で、キョンシーさん、ありがとう。今聞いたらしみる。ほんと？最近ないから。おはよう。カオルショカ、カオルショカですかね、今。カオルショカ、つまずきながら狙い寄せながらしながら、じゃあこの曲聴こう。私が一番好きなのはユニゾンスクエアガーデンさんですので、ユニゾンスクエアガーデンさん、ぜひ聴いてください。つまずきながら鳴る日を背中しながら、見つめていたこと、思っていたこと。シティリバーさん、アトムちゃんさん、クマ、ありがとう。間違ってなかったはずなんだよな。ミセスさんも、うん、聞いてたっていうか、聞いたことある曲はあるけど、そんな好きって言ったことあるっけ。うちに影響されて自分もユニゾンさん好きになった。イエー、すごい。そんなそんな、どの曲がおすすめ。わかんないな、おすすめのアルバム。でも一番最初に聞いたのはサイダーロード。ちょっと難しい。はや、あのハリネズミの絵の教職社会さん、わかる。サボテージュ聞いてた。三択さん、キョンシーさん、ありがとう。ボムさん、そういえばアスカちゃんも持ってるから。そうなんですよ、やばいよね。夏木さん、ありがとうございます。
きかぜさん、ありがとうございます。なんてことないの、桜の音好き、わかる。今日ボムさん届く、お楽しみですね。ポスターを部屋に貼るのがね、はよ。いつでも君がいる、水着の恋人が優しく微笑む。お仕事いってらっしゃい。朝のこの時間が幸せでたまらない。ね、明日アンナは1000日目の配信、すごい。見すぎてデモに期待してたのは内緒。あれ、西シエとしか呼ばれなくて、パンナセイカさんありがとう。道ソロの特大ポスターを貼ってみたい。頑張ります。もったいなくて貼れない。絶対嘘でしょ。絶対嘘でしょ。右側に壁がなかった。あら、ベッドの右の壁、私あるわ。あそこ右だから、自分にとって。いつでも君がいる、うんうんうん、今日はお手事です。皆さんってさ、コロナでさ、自宅になったりしてさ、学校とかお仕事が、寝る時間ちょっと起きる時間ちょっと遅くなったというか、変化したんですか？夏木さんありがとう。テレワークってさ、移動時間とか時間がいらんじゃん。その時間分も寝るようになった？早寝早起き。あらら、そうなんだ。忙しくなったが、あら。そっか。寝る時間が遅くなったので、未知の配信が見られるようになった。夜の？いつも12時前に寝てたんだ。えらい。新井真一さん、お誕生日おめでとうございます。よっ、よいしょ。新井真一さん、おめでとう、おめでとうございます。ありがとう。自宅でテレワークとか、自分の知人で一人もいない。そうなん？私の父はそうでしたけどね。まあできる、それができるお仕事だったからね。おめでとう、ありがとう。ちょっと眠たいですわ。おめでとう。ちょっと寝たいなと思ってる。おはよう。いやいや、二度寝してください。二度寝をしたい欲と、目の前にあるかっぱえびせんをあげたい欲に駆られてる。
M 健さんありがとう。開けたい。ちょっとだけ開けようかな。ちょっとだけ。あ、穴が開いた。食べながらね、確かに一石二鳥だ。穴が開いちゃったから早く食べなきゃ。ああ、開けるつもりなかったのに。開けようって思ってたっけ。なんかだって穴が開いたら仕切るじゃないですか。うん、じゃあちょっと早く食べなきゃね。短かった。食べたくなった。どうしてかっぱえびせんって言うんだろう。ですって。えびせんって本来は大きいペタンみたいな。やつじゃないですか。でもかっぱえびせんっていう言葉をつけることによって、ゆうとアットマークさんありがとう。カエルが好きなキュウリみたいな形のえびせんができるんですよ。ん？カエル？カエル？なんかかっぱえびせんにさ、チョコがついてるやつも美味しいですよね。だいたいなんかちょっと塩っぽいものにチョコがついてるやつ美味しい。だいたいはい、だいたい塩味がついてるお菓子にチョコがかかってるお菓子美味しい。夏木さん、ポップさんありがとう。野村美月です。カッパエビせんマヨネーズつけたくなる。え、そんな食べ方したことあるんですか。ロイズのチョコポテチ、うわ美味しそう。ロイズって強い。
ポテチにチョコついてるやつ大好き。ジャガーチョコっていうのもあるし、なんかいろいろあるから、あれみんなマヨネーズだで食べたことあるの？七味マヨ、七味マヨ、七味マヨって。ジャガチョコね、美味しいよね、大好き。イカセンにマヨやったことないと思う。そんなみんなやってるもんなんや。なんか濃厚なカフェ作りたい。ノイズさんのチョコレートを使って濃厚なパフェが作りたい。七味マヨはお酒のあてにもいい。お酒と七味マヨをどうやって食べるの？アイスにつけて食べる。ね、夏希さんありがとう。カピピーカピピーポケモンによりさ、梅ザラメ食べてない、ないんですよね。つばゆうすけさん、ビーリーマンさん、大月かみじまのかずさん、ありがとう。どうやって、七味マヨを食べるために食べとるでしょ。逆に食べとるけん七味マヨにつけようじゃなくて。ゆきさんありがとう。食べたくて食べたくてそれを求めてるでしょ。M ケンさんありがとう。広島限定の味とかあるのかな。わかんない。柿の種さんですよね。あれならあるけどね。あれはみんなあるけど、キットガットさんとか。いや、カッパエビせんに七味マヨは絶対美味しそう。わさビーフ好き。ケイロさんありがとう。タルタルソース食べるためにチキン南蛮食べてる理論、あー分かりやすいですね。柿の種じゃなくて柿の種使った、確かにちょい高そう。お腹すいた。自分なんかちょっとだけ「キットカットのもみじまんじゅう味をお土産に買ってったけどあんま評判良くなかった」。自分大好きだったけど味。デブニアさんありがとう。って思ったけど何にって思ったか今忘れちゃった。言おうかなって思ったのに。ビーム、
これちょっと歪んどるな、これ。だって「ミーム」って書いてある方がいらっしゃったんです。わさビーフの強化版原達わさビーフ知ってる？なんかこの前食べたすごいなんか結構辛いやつ、あれわさビーフだった気がするけど美味しかった。古事記はまだ読んでないです、すいません。どんぐりコーン指に入れるタイプ、どんぐりコーンよりはあの埴輪みたいなやつの方が入れるかも。辛いの好き。古事記文字記読む？うまいこと言うんじゃないよ朝から。わさびとか梅味のポテチ美味しいよね。うん、あのね、ウニまみれみたいな最近あれ美味しい、ウニまみれみたいなやつ。ハニワって何？はい、それでは壇上読んでいきたいと思います。13位天然ガラスさん、12位ソウさん、11位ソリオさん、10位大地さん、9位セリアさん、8位ノットシャルルルクレルさん、7位ラルラダムドさん、6位アマズさん、5位マモルンさん、4位キョンシーさん、3位アトムちゃんさん、2位坪井ゆうすけさん、そして1位はルルルルルジャジャンゆきさんでした。ありがとうございます。そして今日のラッキーナンバー22位はルルルルルルジャジャン、 M ケンさん、ありがとうございます。うん。投げ割り返りした人天才。ハニワで。だって輪が一緒なんですもん。それわかるよ。ね。ウニまみれコンビニに売ってるまやつ。それでは今日も一日お仕事、学校、勉強、部活、バイト頑張っていきましょう。今日も一日バイトラブ、せーの、エリエリオー、違うやろ天才です僕。ここにもこんな秀才がいたなんて、日本の未来は安泰だ。はい、それではまたね。ぜひ皆さんも食べて。バイバーイ。またねー。See you。黒糖ミルクティー絶対買うぞという気持ちで、今日も一日生きていきます。バイバーイ。バイバーイ。